クラウトロック自体がもともと70年代に生まれたもので、いろんな要素が入ってて、その中の一つにサイケっていうのがあるから、なんだろう、自然とやってる感じです。
ともとベルリン、もともとドイツの音楽がすごい好きでベルリンに引っ越してるから、ベルリン来てからなんか新しい影響っていうのはなくて、もともと自分でそういうベルリンのアンダーグラウンドの音楽とかディグってて、それで引っ越し移住したって感じ。